じゃあ帰ります。ニュースの特番でよく見た声やな。いいよペースタジオのタバタ今日は秋葉に来てますね。はい、秋葉原といったらオタクの街です。でね、私高校の時にオタ芸をねよく練習してたんですよ。いろんな人に教えてもらって知り合いでいたんですよ。すごい上手い人たちが。それで気づいちゃったんですよ。オタ芸やってる人って意外とオタクじゃないんですよ。オタ芸やってる人はオタクじゃない。だってオタクの人がよくこういうダンスやってる。でもオタ芸の人は全然オタクじゃない。逆にオタクの人はオタ芸わかんない。あ、じゃあゲームよくやってる人とかアニメよく見てる人は踊ってはいない。踊ることはあんまりできないんです。だから私はなんでオタクなのにオタ芸ができないんだ。そこにねまず怒りを覚えたんですよ。お前がオタクに怒るのは筋違いだけど。筋違いだけどオタクっていう肩書き持ってんのにオタ芸をできない。お前恥ずかしくないか、プライド捨ててねえかって思うんですよ。だから今日はオタクの街でオタ芸のセミナーを開こうと思います。セミナー、はい。ちなみにオタ芸できるんですか？いやできない。まず格好どうにかしたらこれ着よう。めっちゃオタク感出てる。まあさっき秋葉歩いてたけどこういう人一人もいなかった。俺もねオタクに怒りを覚えてきた。怒り覚えてきましたね。もう全力でダンスを覚えて。全力でやるの。オッケー。さあやっていこう。皆さん、誰かオタ芸のセミナーを受けないですか？オタクって言われてる人はみんなオタ芸できないんですよ。だから私がオタ芸を教えますよ。今のはタダですよ。お姉さん、聞こえてるふり？セミナー受ける？僕見てるだけなんで。ファイヤー、サイバー、タイガー、ファイター、サイバー、ファイ、誰か来て。オタ芸やれよお前。できないです。僕お家帰ってアニメ見ることしかできないんで。無理です。無理です。オタ芸とかできません。私と共にオタ芸に青春を捧げないですか？今僕がハマっているのは AKB48 と乃木坂46です。じゃあ帰ります。おっできる。お前オタクか？オタク？おいいぞ。おいちょっとやってみて。君の実力見たいから。俺先生だからさ。おお見たことないこれは。ニュースの特番でよく見る声やな。いよいよ。素晴らしい拍手。もしかしたら先生超えてるかもしれない。まあでも立場的には私が先生ですから。じゃあやっていきましょうか。サイバー、サイバー、サイバー、これ。サイバー、チャンハン俺。動画見てくれてありがとう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。チャンネル登録しろやー。せーの、バイ。今日は無事にね、生徒一人羽ばたかせてあげました。生徒お前より全然うまいからな。ちょっとそこはね、大人の事情で言えないんですけどね。まあでも確かにここでお前が先生やったからああやって興味を持ってくれて一緒に踊ってくれたってことがあるから、そうですね。やっぱ先生偉大だよね。やっと気づいてるかお前。やっぱさすがだ。オタク界のカリスマ。ちなみにゲームとかアニメオタクのカリスマは何やるんですか？あ、なんもやんない。オタクじゃねえ痛いよ。痛いとこ疲れたよ。企画成り立たないじゃん。そしたら一応そういう手でやるんだよ。チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。せーの。